はい、で続いて2本目なんですけどもね、2本目もこれはもうド名作と言われてますね。もうこれ見てないとまたバカにされるからいつか絶対見ようと思ってたんだけども、ようやく見れましたね。で監督さんがジョン・フォードで、主演がジョン・ウェインで、駅馬車ですね。はい、でジョン・フォードって人はその作家主義と言われる、なんていうかな、こう監督さんで割とこう自分のスタイルをはっきり出すっていうスタイルの人だったらしいんだけども、まあ、そういうスタイルだから西部劇とかたくさん撮った監督さんらしいんだけども、割とそういうスタイルはこのヌーベルバーグとかにも影響を与えたと。であとクロス・アキラも好きだった監督さんだったら、そうなんだよ。ヌーベルバーグってのは皆さんね、あのまあシャレオツでね、いや僕はゴダールしか見ませんからなんて言ってるでしょ、名前気に入ってるでしょ。でもそうすると必ずじゃあゴダール辿っていきましょうっつうと、ゴダールとか割とこういかにもザ・西部劇というような監督さんとかを割とこうリスペクトしてたりするから、そうするとゴダール見るイコール何でも見れちゃうんだよ。下手するとハードボイルド映画とかそういったものをこうヌーベルバーグの連中とか評価してるから、そうするとヌーベルバーグを追いかけるイコール何でも見ましょうって話になるんだね。本当はよ、本当はって俺の中の本当はだけど、だからガタガタ言わないで何でも見ようってことなんだけども、そしたらジョン・フォードって人もそういう人だったらしくて、で僕ずっと見たことなかったんですよ。なんか1本ぐらい見たことあるかなと思ったら1本もなくて、ジョン・ウェインって人も僕一応公式の履歴ではね2778本映画見てるんですよ。それでも一本も見たことなかったのこの二人は。で西部劇自体はもう多分数本しか見てないね俺は。ネバダ・スミスだったり荒野の七人だったりとか、下手したらクリント・イーストウッドの映画何本かとか、でちょっと結構俺疎いところなんだよ。荒野の決闘とかそういうの見てないしね、シェーンとか見てないから、でいやでいつか見たいと。でやっぱ僕そのリスペクトって便利な言葉だね、こういう時使うんだなって今初めて思ったけども、やっぱ単純に駅馬車なり、それこそまあ他の映画でも素晴らしきかな人生がいいんだと、スミス都へ行くがいいんだと、市民権がいいんだっていうのはやっぱもうみんないいって言ってるから絶対面白いに決まってるっていう、そういう単純な発想なんですよね。それはヌーベルバーグだってなんだってそうですよね。あの下手したらジョンウーじゃねえや、あの人ウォン・カーワイだってそうですよ。で人がいいって言うから見たいわけで見るじゃないですか。やっぱさ駅馬車嫌だって言う人いるかもしれないけど、そんなものって言うかもしれない、それにリズムが悪いっていう人いるかもしれないけど、これ絶対見た方がいいですよこの映画で。駅馬車っていうのは昔いたあの淀川長治さんって人がいつも推してて、あそうかと思って、なんか俺の頭の片隅にあった作品ではあったんだけど、見たらさ、いやまあその19世紀ですかね、アメリカが舞台で、でまたこうインディアンとこうちょっと白人たちというかがまたこうアメリカでちょっと揉めてる時期で、で駅馬車に乗ってる連中がそのまあインディアンの襲撃にあって、そこからこうまあどうやって逃げるかっていうお話なんですけど、これ違うんですよね。これだけの単純な筋の話じゃないんですよ。この駅馬車に乗ってる人たちに人間模様を描いた人間ドラマでもあるわけ、アクションドラマであり人間ドラマでもあると。でやっぱさ単純にも西部劇じゃない、みんな鉄砲持ってんだよ、でバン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 撃つわけさ、インディアンの連中持ってくるし、こっちもジョン・ウェインも撃つしっていうんで、僕も緊張感あるしさ、ジョン・ウェインって人がなんでスターになったかってわかるね見てると。この中でリンゴ・キッドっていう役やってるんですけど、このリンゴ・キッドっていうのは、実はその弟とお父さんがちょっとこうなんてならず者みたいな連中に殺されてて、その復讐の機会を狙ってるっていうんだよ。でもさこの復讐の機会狙いながらも駅馬車じゃないで、みんな馬車に1台乗り込むわけ。そうするとやっぱりそれぞれ人間模様があるから、飲んだくれの医者だったりとか、あとちょっとこう娼婦で自分の体売ってる女の人とかで、あとこう旦那さんをずっとその街で待ってた人とかが一緒に乗ったりするわけ。そうするとやっぱ娼婦とか飲んだくれの医者とかさ、その他の連中からするとこう煙たがられてるわけよ。本当に街から出てけって言われたような連中だから、そういう連中とのそのこうなんか人間関係のこのドラマがあってさ、面白いだよね、本当スピード見てるみたいです、キアヌ・リーブスのスピードで。駅馬車の後にもそのリンゴ・キッドの物語っていうそのドラマも一つ入ってくるんですよね。いやこれは楽
大したもんだね、あっぱれと思った見てて。そのやっぱ人間ドラマって何がいいかっていうと、そのこう感情が変わっていくでしょ。この人最初私大嫌いだったけど付き合っていくうちにこうその人に対して感情が変わるんだね。こう見てるとなんかさ、よく使う表現だけど、ちっちゃいこと気にしてらんねえなって思うんだよ。でジョン・ウェインのリンゴキッドがさ、その娼婦の人なんか周りからもう一緒の、じゃあ食事しましょうと、一緒のそのまあモーテルみたいなとこ行ってね、一緒に食事しましょうって言っても、その娼婦の人には席離れられちゃうんだから。そうするとさ、かわいそうじゃない。そうするとリンゴキッドその人の隣行くんですよ。そうすると見てるとかっこいいって思うんだよ。そういうのジョン・ウェインかっこいいって思うんだよ。俺たちだけのけものだなってこう言うんで、かっこいいわ。やっぱダメね、昔のスターね、本当に。ジョン・ウェインって人はすごく高派だった人ですから、グリーンベレーっていうあのベトナム戦争の映画でね、ベトナムの兵隊さんをすごく美化して描いた映画で、古くせえおばがやろうってその当時言われた人でもあるけども、でもやっぱそういうとこあるけどさ、やっぱこう偉大な仕事やったっていうとこもあるわけよ。やっぱりこうそういうとこいいっすね。まあとにかくそのやっぱりその名作と言われてるだけあって、とてつもないその魅力ととてつもない力を持った作品ですから。でもキネマ旬報とかでさ、ランキング取るとやっぱり今でも上位に入ってきたりするらしいんだよ。だからちょっとね、恋はデジャブの後駅馬車ってのもなかなかちょっとこうおつなもんだと思いますんでまあちょっと見てみてください。この映画も本当に絶対おすすめです。僕もこの後ジョン・フォードとか絶対見てみようと思いましたね。はい、というわけで今日の2本目はですね、監督さんのジョン・フォードで、主演がジョン・ウェインで、駅馬車でした。